ないの？そうなの、テスト期間中だからお休み。久しぶりにゆっくり登校なんだ。あ、そうなんだ。私は朝弱いからこの時間でも大変だけどね。なっちゃんらしいね。あかり、みお、おはよう。おはよう。おはよう。二人が一緒って珍しいね。テスト期間中で今日は朝練がないんです。そっか、いつも早起きして朝練してるなんて偉いね。ほんとだよね。あ、そういえばなっちゃんの弟くんは一緒じゃないの？朝練はないみたいだけど、英単語の復習しなきゃやばいって言って先に出てったよ。小太郎、いつもギリギリにならないとテスト勉強しないからね。そういえばひなちゃん、今日小太郎に何かやってあげるの？え、小太郎に？もしかしてひなちゃん忘れてる？今日は小太郎の誕生日だよ。そうだっけ、忘れてた。ひなちゃんひどい。幼馴染でも忘れちゃったりするんだね。なっちゃんは毎年瀬戸口くんの誕生日に何してあげようって悩んでるもんね。それはいいから。あ、そういえば去年も小太郎に言われて思い出したんだった。小太郎、自分から言うなんてよっぽど祝ってほしかったんだな。可愛げない弟だけど、姉としてはひなちゃんにも祝ってあげてほしいな。小太郎はシスコンだから、なっちゃんが祝ってあげた方が喜ぶと思うよ。そんなことないよ、幼馴染のひなちゃんに祝われたら小太郎も絶対喜ぶって。ひなちゃんからも祝ってあげてよ、お願い。あー、この前出た新しいゲーム貸してあげるから。ひなちゃんお小遣い足りなくて買えないって言ってたやつ昨日買ったんだ。まだクリアしてないけど先に貸してあげる。本当？貸してほしい。ゲームのためなら、祝う。ありがとうひなちゃん。なっちゃん、ゲームで釣るなんて。その代わり、なっちゃんもみおちゃんもあかりちゃんも来てくれますか？きっとみんながいた方が喜ぶと思うんですよね。ひなちゃんと二人でもいいと思うけど。二人は嫌です。あ、そんなきっぱり。仕方ない、参加しますか。うん、いいよ。誕生日だしケーキ買った方がいいかな。ちょうどこの前美味しいショートケーキ見つけたんだ。ショートケーキいいね。なっちゃんが食べようとしてるでしょ。バレた。みんなで食べよ。別の楽しみが増えたね。じゃあ放課後16時10分に1年1組に集合で。あ、小太郎の友達にも声かけた方がいいよね。そうだね、せっかくだからみんなで祝ってあげよう、サプライズで。ひなちゃんセッティングよろしく。ゲームのために頑張ります。小太郎、あんたゲームに負けてるよ。高見沢さんは神社のお手伝いで今日はダメだったから、あとは山本くんと柴崎くんに声をかければよしと。あ、山本くん。あ、瀬戸口さん、ちょっとお願いがあるんだけど。何？あの、今日小太郎の誕生日だから放課後みんなでお祝いしないかなって。へえ、小太郎のために誕生会。お、幼馴染だから仕方なくだよ。幼馴染ね、きっと小太郎も喜ぶんじゃないかな。小太郎のお姉ちゃんのなっちゃんとなっちゃんのお友達も来てくれるから、みんなでサプライズしたいなって話してたの。協力してくれる？いいよ。でもテスト勉強しなくちゃいけないから、少しだけなら。ありがとう。あ、柴崎くんにも声かけてもらってもいい？ああ、柴犬は今日16時から他校のしおりちゃんとデートで、17時45分から二宮ゆき先輩と合コンで、19時から女子8人とカラオケって言ってたから無理だと思う。すごいね、それによく知ってるね。あ、じゃあ山本くん、16時10分に1年1組集合で。 OK。 小太郎、僕たちがいない方がいいんだろうけど、仕方ないか。今日は俺の誕生日。きっとまたひなは覚えてないんだろうな。
去年も俺が言わなきゃ忘れたままだったし、こんなに近くにいるんだからちょっとくらい意識してくれてもいいのにな。コタロー、ヒナ、なんだよ。コタロー汚い、水吹き出してる。いや、ヒナが急に話しかけるからだろ。なんだよ。今日テスト期間中だから部活休みだよね。まあな、お前もだろ。うん、コタロー今日の放課後暇？え、なんでだよ。暇じゃないんだ。いや今日はたまたまなんもねえけど。じゃあ今日の放課後16時10分に1年1組に来てくれない？え？一人で。なんでだよ。大事な話がある。大事な話？何の話だよ。いや、ここでは言えない話。ここでは言えないってもしかして、コタロって相変わらず鈍感。まあ今日はそれでいいけど、じゃあ後でね。おい、まだ行くって言ってないだろ。絶対来て、コタロが来るまで待ってるから。はい。みんなの前では話せない放課後の教室で二人っきりで話す話って、ひなは去年も俺の誕生日のことを忘れてたし、もしかして愛の告白？ついにひなも俺のことを好きになってくれたってことだよな。神様ありがとう。そしてこの際俺もひなにはっきりと気持ちを伝えるチャンスだ。よし、頑張るぞ。駅からちょっと遠いんだけど、この前また美味しいケーキ屋さん見つけちゃったんだ。あかりはほんと甘いもの好きだよね。甘いもの食べてると幸せな気持ちになるんだ。久しぶりに今日の放課後ケーキ屋さん行く？撮影が急遽なくなったから時間できたんだ。あー、でも今日の放課後はなっちゃんの弟くんの誕生日会があるんだ。そうなんだ。みんなでお祝いするなんて楽しそうだね。噂をすればなっちゃんとみゆ、あかり、せなちゃん、今ちょうどなっちゃんの弟くんの誕生日会の話してたんだよ。あ、せなちゃんもよかったら来ない？え、いいの？なつきちゃんの弟さんとはあんまり話したことないけど、お邪魔じゃなければ。やったー、せなちゃんも来てくれたら絶対喜ぶよ。ありがとう。決まりだね。たくさん集まったね。楽しくなりそう。あ、そういえば女子が多くなっちゃったな。男子をもう一人誘いたい。あ、いいところに緑。おお、夏希、なんやなんや。今日の放課後私の弟の誕生日会を1年1組でやるから、よかったら来ない？みんなに来てもらった方が私も楽しいし。弟さんの誕生会というよりもはやなっちゃんの会だね。そう？みんな友達じゃん。緑とせなちゃんも友達でしょ？まだそんなに話したことないから、友達だなんて呼んだら失礼かな。そうやで、夏希。そういえば、セナ前に緑くんに傘貸してたよね。あの日は結構雨が降ってたし、やみそうになかったから。セナちゃん優しいね。一度傘を貸したらもう友達、仲良しだよ。夏希、お前な、相手の気持ちを考えて発言せなあかんで。俺と仲良しなんて嫌かもしれんやろ。そんなことないです。友達が増えるのは嬉しいことだし、ほら、私撮影とかで学校になかなか来れなかったりするから、みんなが仲良くしてくれるのは嬉しいし。確かにそうだよね。それにセナちゃん可愛くて近寄りがたいっていう子もいるしね。緑、そりゃモデルさんやからな、可愛いに決まってるよ。夏希ちゃんもういいから。セナはほんと謙虚だよね。まあそこもいいところなんだけど、とにかく今日の放課後楽しみにしてるね。うん、緑も絶対来てよね。まあめったに集まらんメンバーっぽいし、せっかくやから顔出させてもらうわ。確かに珍
珍しいメンバーだよね。ケーキも人数分用意しないとね。そうだ、ケーキの確保。修練終わったらすぐにケーキを買いに行こう。あ、じゃあみんなまた後でね。せっかく告白するなら少しはカッコつけた方がいいよな。サプライズでなんかねえかな。それか逆に可愛くアタックしてみるとか。コタリンゴパンチ。あー、これはちょっとダメかな。あ、でもほらプレゼントを渡すとか。あー、でもこれもキザすぎるか。悩むな。何一人でブツブツ言ってんの、小太郎。うわー、広大脅かすなよ。別に脅かすつもりはなかったけど、悩み事？あ、別に、なんでもない。本当に？女ってさ、うん、どんなものをあげたら喜ぶのかな。何急に。わかんないけど、人によって違うんじゃない？誰にあげるの？え、あ、いや、別に聞いてみただけ。瀬戸口さん、園芸部の手伝いしてるの見たことあるから、花あげたら喜びそうだよね。なるほど、さすが広大って。バカ、ひなにあげるなんて言ってないだろ。あれ、違った。俺、ちょっと行ってくるわ。え、どこに？花買ってくる。じゃあな。はあ、行っちゃった。小太郎って本当わかりやすい。にしても、なんで自分の誕生日に花をあげようとしてるんだろう。皆さん、今日は我が弟のためにお集まりいただきありがとうございます。なっちゃん張り切ってるね。ひなちゃんもありがとうね。全然だよ、ゲームのためだもん。ああ、ひなちゃんブレないね。広大くんもありがとう。いえ、別に、友達なので当然です。なんか緊張してきた。私もサプライズなんてあんまりやったことないし、小太郎くん喜んでくれるといいんだけど。そうだね、美味しいケーキもあるし喜んでもらえるといいな。とりあえずこのクラッカーをタイミングよく鳴らせばサプライズの出だしとしてはオッケー。緑はこういうのなんか得意そうだよね。パーティー毎日してそう。そうなんだ。いや、夏希、誤解を生むようなことを言うんやない。俺は真面目に、あ、毎日勉学に励んで、おかんの手伝いとかすんごい頑張っているんだよ。あ、小太郎来たっぽい。みんな、し、わあ、めちゃくちゃ緊張してきた。でも、ひなも同じ気持ちなわけだから、自信持っていくぞ。花も買ってきたし、準備万端。深呼吸、深呼吸。はあ、よし。ひな、俺、お前のことずっと前から。お誕生日おめでとう。驚いてる。サプライズ成功だね。そうだね。あれ、あんた、あんた、なんで花持ってんの？あ、でもこれは、これは、いや、まさか自分に。なわけねえだろ。てか広大、お前知ってたのかよ。言ったらサプライズにならないでしょ。小太郎、せっかくみんなが集まってくれてんだからお礼言いなさいよ。うるせえ、ほんとガキ。あ、若者は元気やな。まあまあ、喧嘩はそこまでにして、みんなでケーキを食べましょう。はい、それでは改めまして、小太郎、誕生日おめでとう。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 おめでとうさん。おめでとう。小太郎、お誕生日おめでとう。あれ、小太郎、あんたまた猿みたいに顔真っ赤になってるよ。大丈夫？うるせえバカーで。小太郎うるさい。それじゃあ記念写真撮りますよ。目線ください。ほら小太郎、せっかくだから一緒に真ん中行こう。おう。ひな、
ありがとな。うん、幼馴染だし当然だよ。幼馴染、この花お前にやるよ。ありがとう。でもなんで。それはお前のため。はーい、それでは撮りますよ。はい、チーズ。